め読みウィークリー天文機材ニュース。この番組は今週発表された面白そうな天文機材のニュースを天文学者の星宮亮が斜め読みでお届けします。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。皆さんこんばんは。斜め読みウィークリー天文機材ニュースの時間です。今日から4月ですね。東京は桜がちょうど満開です。それでは最初のニュースです。ビクセンのワイヤレスユニット受注一時停止のアナウンス。3月30日より発売予定の新製品ワイヤレスユニットは世界的な半導体不足の影響から増産の見通しが立っておらず、安定した製品製造の見通しが立つまでの間、ワイヤレスユニットの新規受注を一時的に停止したそうです。なお4月27日発売のワイヤレスユニット付き赤道儀の在庫は確保しているらしいです。次の機材ニュースです。健康トキナーはスカイメモ S に Wi-Fi 機能を持たせ、スマートフォンでも操作可能なポータブル赤道儀スカイメモ SW を発表しました。名刺や照明装置付き極軸望遠鏡を内蔵しています。専用スマートフォンアプリでは極軸望遠鏡のどこに北極星が位置しているのかを指し示す機能があるそうです。他にはモードの選択などができると思われますが、詳細についてはメーカーからの発表を待ちましょう。なおホワイトカラーの微動雲台がラインナップに加わっています。次の機材ニュースです。 ZWO の新型赤道儀 AM5 専用三脚の箱のデザインが判明する。 AM5 専用カーボン三脚 TS40 の化粧箱の写真を消息筋から入手しました。赤道儀と比較してもコンパクトな三脚だということが分かりますね。次の機材ニュースです。上海ロックダウン、 ZWO 社製品出荷停止、4月6日までの方。 ZWO によると新型コロナウイルスの感染急拡大を受け、中国上海市の東部で28日から始まったロックダウンにより4月1日から6日までの期間出荷の停止が行われる予定です。さて次は機材天気予報です。今日から私の妹の星宮あかりさんに登場してもらいましょう。あかりさんこんばんは。皆さんはじめまして、天文機材予報士の星宮あかりです。なんだか緊張してるようですが、機材天気予報の前にコマーシャルです。みんな、天文学者亮さんの星空動画って知ってる？まだ知らないの？ラサ8っていう望遠鏡で電子観望ライブをやったり、月食や流星群のライブ配信をやってるんだって。チャンネル登録するとライブ配信や最新動画の通知が来るんだって。みんなもやってみてね。登録してくれると嬉しいな。第1回目の機材天気予報です。とんでもない値上げ台風が接近しています。とんでもないって？4月から様々な商品が値上げしていますよね。うまい棒がついに1本10円から12円になって、悲しいですよ。うまい棒大好きなのに。望遠鏡機材にもその影響があって、これから値上げ台風が接近するにつれ機材の値段が上がっていきます。まず1日には火災トレーディングさんで取り扱っている GSO 社のカセグレン教頭やリッチークレチアン教頭の値上げ。ちょっと下が見切れちゃってますよ。スワロフルスキー製品が約 10% 程度の値上げ。それからソニーのミラーレスデジタル一眼カメラの α7C などの値上げ。2日になると SV ボニーさんの一部の教頭の値上げがアナウンスされています。どのくらいの価格になるのでしょうか。6日になるとサイス製品が。7日にはついにキヤノンの RF レンズにも影響が出てしまいます。さらに8日になると健康トキナー製品が次々に値上げになってしまいます。富士フィルムの写真フィルムやインガシプリントサービスも大幅な値上げが報じられています。本当に値上げばっかりで嫌になってしまいますよね。本当に残念でがっかりですよね。値上げ台風の被害がないことを祈るばかりですね。本当に心配です。以上、値上げ台風の接近予報でした。今週のニュースはここまでです。ちょっと暗いニュースばっかりになっちゃったけど、こういう時こそ星空を見て元気取り戻しましょう。次回の斜め読みウィークリー天文機材ニュースもお楽しみに。また見てね。バイバイ。この番組は各社の提供でお送りいたしました。